九州飛行機は神殿の設計・開発を任せられました。それで神殿専門の第一設計課を新設し、優秀な人材を集めました。また第一設計課の各班以外にも、空力、構造、統制班も共に神殿の設計・開発に当たったのです。こうして総勢140名に及ぶ技術者が神殿の設計・開発に携わったのです。企画展の写真を提供したのは大正10年生まれの倉持勝郎技師だそうです。敗戦した日本は戦後しばらく航空機の生産や研究など航空に関するあらゆる活動が禁止されました。そのため技術者たちは別の道への転身を余儀なくされたのです。倉持勝郎技師も技術者の一人であり、その気持ちをこう表現しています。飛行機には失恋した。